青木伝説、シュート、の聖地こと、静岡県掛川市まで、やってきたぞ。今回の物件は、この極めて地味な、交差点を左折。実に狭い。傾斜もなかなか、おーしんどいしんどい。なんか、よくある山あい住宅用の、路地といった風合いですが。こんなところに、果たして面白いものがあるんですかね？傾斜が辛い。日陰が欲しい。と、道はここで、さらに狭くなります。前方に見える稜線の高さ、そこへ低高度のまま突っ込む、道の線形。行き止まりでもない限り、ある。はっきりわかんない。まあ、今回は事前に情報を得てから来たので、あって当たり前だがな。稜線に突っ込むカーブを曲がる、この瞬間が、いいぞ。山林に通された、一本の、ギリギリ一車線道路、急坂。そのどん詰まりの影に覗く、小さな光の正体は、丸い。なんだこの階段は。頭上低い、道幅狭い、車高制限 1.7m、闇を感じるぞ。まん丸高校の正体は、巨大な鉄管だったようですね。当然のごとく、道内はしょって、途中から素掘りになってる。なんだこれは、たまげたなぁ。そして、道内も結構な、上り坂です。ハンドルが触れるけど許して、と今度は、左手に横穴を確認。動画だとわかりづらいな。そしてそのまま反対側高校ですが。なんか、いろいろおかしいよな。明らかに入った側と形が違うし、いつの間にか、天井が高くなってるし。こんな、街中からほど近い場所に、とんでもない道が、あったもんだ。わーい出口が。こちらが反対側高校。現代の道路とは、思えない光景ですね。